皆さんこんにちは。今日も始まりました黒川敦彦のチャンネル翼、久しぶりに見た方すいません。党名が変わっております。旧オリーブの木が翼の塔に変わっております。党名が変わりましてもより一層羽ばたいてまいりますのでよろしくお願いします。なぜ党名が変わったか、1月1日の投稿をご覧ください。それでは、今日のテーマ、バイデン相場、大統領令乱発、どうなる株価でございます。はい、まあアメリカの大統領が変わったということでですね、バイデン大統領誕生就任初日の大統領令と、これもう一枚シートがございます。大乱発でございます。まあ乱発したということはですね、とりあえず初日に変えたかったと、つまりこれは大きな変化だと、これを変えるんだというリストだということですね。わかりやすいところ、ちょっとたくさんありますのでこれ全部読むというのは、いたしません。ここに書いてありますので、ちょっとまあご興味のあるところを、まあ、必要があればちょっと止めたりして、ご覧いただいたらと思うんですけど、これ1ですね。はい、もう1枚いきます。これがまあ2枚目ということなんですけれども、一つにですね、移民関係の話がですね、かなり強く出ています。まあこの移民という話がですね、まあこれが直ちに株価にまあドカンと影響するわけではないんですけれども、まあ経済を考えること、今回のバイデン政権を考えるときにですね、まあこの移民の話というのはまあ大きいんですね。バイデン政権になったことによってですね、膨大な数の不法移民が、米国を目指していると、こういうですね、まあグアテマラ当局がなんとかそれを阻止したり、まあグアテマラだけではなくですね、まあさまざまなあのまあメキシコとかですね、まあ主には南米の各国からですね、まあトランプ政権は移民に厳しい姿勢でおりましたので、バイデンになってこれ緩くなるぞと。よし、アメリカに行こうということでですね、不法移民が大軍が押し寄せてきていると。これは米国民にとってみるとですね、まあ不満が高まっていくんですね。EU では移民問題が最も重要な社会問題だと思います。これ最もと言ってですね、間違ってないと思いますね。イギリスが EU から離脱した原因は移民問題です。はい。とても重要なところなんですね。これ国の形を変えうるということなんですよ。いかにアメリカがまあ多民族国家であったとしてもですね、まあこの移民の受け入れというのはですね、アメリカ国民のかなりの人たちがもはや不満に思ってるんですね。しかし、バイデン氏はですね、これから1100万人の不法滞在者に市民権を与えると言っているんですね。1100万人の不法滞在者に市民権を与えると、これもう国なんですかねということなんですね。まあでも彼らはですね、とにかく安い労働力を入れたいんですよ。もうこれに尽きるわけですね。誰が入れたいかっていうとウォール街の人たちですね、ウォール街の犬バイデン大統領ということですから、米国民の怒りが沸騰してもですね、あらゆる手段を使って、不法滞在者に市民権を与えると、これは大変ですよ。これ直ちにはですね、安い労働力が入ってきてよかったと思うこのウォール街の人たち、まあ浅はかな人たちがいますけれども、長期的にはどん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 国力は弱まるわけですね。まあ今回の、トランプ陣営対、まあ、バイデン陣営ってないんですけどね、ウォール街ですね、トランプ支持者の人たちがまあいろいろ怒ったわけですよ。怒ってるわけですよね。まあ議事堂に乱入したりとか、まあその暴力はね、ダメだと。まあそれはダメなんですけれども、なんでああいう人たちが怒っているかというとですね、一番はこの移民問題だと思う。間違ってないと思いますね。移民問題ですね。あれだけですね、まあトランプ支持というよりはですね、トランプが移民に対して厳しい姿勢を取ったことに対して、それに賛同している人たちが多いということなんですけど、これでさらに移民問題を進めるということはですね、米国民はですね、怒るわけですよ。さらに政情不安になるわけですね。まあこれは大きな争点としてですね、
ずっと残っていく。だからこのポイントはですね、ぜひ、チェックしておいてほしいところなんですね。日本でも絶賛移民推進中なんですね。ご存知ない方はぜひこれを理解していただきたいんですけれども、菅総理になる前の安倍政権時代からですね、様々な法律を変えて、どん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 実質的移民推進中なんですね。まあアメリカほどですね、いわゆる移民政策というのはまだないですけどね。それを、まあ裏で推進しているのが、この、ウォール街の犬のこの人ですね。竹中平蔵氏ですね。そもそも今日本国民の労働者の4割が非正規雇用派遣。それやったのこの人ですよね。まあこの人たちもずっと加担してきたわけですよね。その結果20代の6割が貯蓄ゼロと。その状態でですね、さらに移民推進で日本国民をさらに貧困にしていくと。これはもう、まあ自民党経団連によってですね、外資のための政治と。海外から安い労働者を仕入れてですね、どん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 賃金を下げて、株主は儲かる。株主って誰ですかって言ったら外資だということなんですね。これ、若者がかわいそうだとかっていうそういうセンチメンタルみたいな話じゃないんですね。国力が弱まるってことなんですよ。日本国民がどんどん没落していくんですから。それが移民推進という、まあ、政策なわけですね。で、アメリカの政策のことについてもう一回戻ります。バイデン政権というのはですね、超絶親中派の人たちだったんですね。オバマ政権。今の中国をモンスターにしたのはですね、主にはオバマ政権時代のウォール街の人たちがやったことですね。まあそこの副大統領だったのがバイデンですから。しかしながら、まあ一応表立ってはですね、こういう、ウイグル、虐殺に関しても、バイデン政権は認めて、厳しい立場で臨むと、まあ、言っているわけですね。それなりに中国に厳しい姿勢を取ると、まあ、一応言っていると。まあ、これは、米国民世論がですね、まあ、もはや親中というのはないよね、ということにはなっているので、まあ、しょうがない。心根は親中なんだけれども、まあ、表向きは喧嘩しておこうと。まあ、表向きはということですね。まあ、これがどうなっていくかというのはですね、まあ、この表向き、中国に厳しい姿勢を取るという、この、またバイデン政権がですね、中国に対して何をやっていくか。ここもさっきの移民問題と合わせてですね、極めて重要な、経済全体にですね、関わるところでございます。そして、冒頭、大統領令に書いているのが大事なところだというふうに言っていますけれども、一番大事なことは大統領令には書いていませんと。まあ、何かというとですね、まあ、これはもうずーっと言ってきましたが、まあ、イエレン氏ですね、今回。イエレン氏、財務長官ですね。元 FRB の議長だった人ですよね。要するに、FRB の無制限の金融緩和を維持すると、まあ、いうことなんですね。さらに、財政出動すると。まあ、ちょっとこれ、まあ、ここにそう書い、まあ、そういう趣旨のことは書いているんですけれども、無制限の金融緩和かける財政出動というやつなんですね。これはですね、いわゆる山本太郎的な人たちが言う MMT なんですね。まあ、MMT 信者の方はですね、まあ、もしかしたらこれがいいというのかもしれませんが、これはですね、まあ、行く先がないんですね。大統領令の話をいたしましたけれども、そもそも大統領なんか誰がやっても関係ないんですよね。だって大統領令に関係ないところでですね、中央銀行 FRB とウォール街が米国を回していると。まあ、これが実態でございますから、大統領なんかもうどっちがやったって結果的には変わらないんですね。中央銀行の支配者というのが、うちのチャンネルで言ってる国際金融資本という人たちですね。まあ、この中枢にいるのがですね、ロスチャイルドとかだということなんですね。別にロスチャイルドだけではないと。まあ、こういう人たちがですね、まあ、何チームかありますよね。まあ、ロックフェラーもその一個だと思いますけれども、まあ、そういうところが結託してですね、この中央銀行を運営しているわけですね。はい。なので、大統領なんか誰がやっても一緒なんですね。まだ。残念ながら。それを変えないといけないということなんですね。
FRB の無制限の金融緩和というのはですね、これは麻薬だと、もう過去動画で何度も言ってきました。麻薬をやり続けるとですね、どんどんハイドーズになるしかないんですね。ハイドーズの行く先はですね、急性の、まあ、死亡か、まあ、廃人になるか、まあ、いずれにせよ、ずーっと麻薬のドーズを上げ続けることは不可能なんですね。はい。しかし、なんで無制限の金融緩和をやめられないかというと、やめると金融バブルが即座に吹き飛ぶのでやめられないということなんです。国際金融資本と言っている、ロスチャイルド的な人たち、これはですね、なんか、まあ、すごいんですけど、強いんですけど、でもよくよく考えてみてください。二世三世の金持ちボンボンなんですね。そして二世三世どころじゃないんですよ。ちょっとロスチャイルド何世でしょうかね。ちょっと正確にはわからないですけど、多分十世代ぐらいまで来てると思いますけどね。所詮、親の財産を受け継いだボンボンなんですね。なので、ただ問題を先送りにしているだけなんです。だから別に、今回の無制限の金融緩和とか、いや、MMT だから大丈夫だとか、大丈夫なことはないんですね。ということで、いずれ崩壊をすると。まあ、そのいずれがいつなんですかというと、私は2025年頃からだと。これは過去動画で何度も言ってまいりました。最近見てくださった方で、この2025年頃から金融バブルが本格的に崩れると。これについて、なぜそうなるかわからない方はですね、ぜひ過去動画の、最近で言うとロスチャイルド救世で、結構まとめてですね、中央銀行制度の問題、現在の、なぜ2025年頃なのかということをですね、解説しておりますので、サムネで言うとこの動画でございますので、この動画を見てですね、言ってることわかんないなという方はこの過去動画ご覧になってください。で、株価の話に、戻ります。これアメリカのダウ平均ですね。これ日経平均ですね。日経平均の方が最近明らかに上がっています。アメリカのこれ言うほど上がっていませんよね。これ米国の実質 GDP ですけど、まあドカンと下がった最悪の去年のロックダウンの時よりはまだ戻ってはいるんですけれども、しかし元々の実体経済のレベルには戻ってないわけですよ。しかもこれ谷になった、ここでですね、失われたお金、人々のお金はですね、これ誰かは損してるんですよ。誰かはお金が足りてないんですね。米国の株価がやっぱ伸び悩んでいるんですね。実体経済のダメージは大きく、金融で埋めることも簡単ではない情勢だと思います。私はまあそのように見ています。で、まあ、株価予測とかって、まあ、よく、まあ、出させていただくんですけれども、基本、私の主張は変わっていません。昨年の4月8日に出した、プチバブルが起こるよと、株価と、起こってると思います。株は上がるけど買うな。これも、そのようになっていると思います。FRB の金融緩和の副作用で株は上がったんですけれども、これはあくまで、金融緩和の副作用なので、まあ、行く先はないと、さっき言った、いずれ崩壊するしかないということなんですね。これからも1年半くらいは株が上がるかもしれませんが、そんなものはですね、もう、まあ、行く先がないことでございますので、株など買うべきではないと、そんなことに時間を使っているのではなくてですね、もう世の中変わるんですから、どう変わるかと、変わる先に向けてですね、投資をしていくべきだということなんですね。まあ、いろんなですね、経済指標、経済、まあ、事象がございますけれども、ちょっとこの3つぐらいですね、近年注目しといていただいたらと思うんですよ。ビットコイン、まあ、崩れ始めましたね。まあ、ちょっと過去動画でビットコインのやつも、まあ、最近また出していますので、ちょっと興味持っていただいた方はビットコインも見ていただきたいんですけど、まあひどい話なんですよ。モルガンはですね、こっからさらに5倍ぐらいになるって言ってたんですね。今年の頭に。で、さすがにみんなから批判されたんですよ。そしたら最近、いや、ちょっと厳しいですって言い始めてきて、まあ、所詮金融屋ですから、まあ別にモルガンが言ったから上がるわけじゃないんですね。英国の金融当局もですね、
ビットコインに投資すると全て失うかもしれないので注意せよっていう、まあ、声明を出したんですね。まあ、こんなもんですね。もう何の後ろ盾もないもんですから、下がる時っていうのはもう本当にドカーンとまた奈落の底に行く可能性がこれあるわけですね。はい。これでも誰かが釣り上げた可能性ありますよね。まあ、そのぐらいお金持ってる人いますからね。で、損するのは個人投資家というやつですね。で、金。金はですね、まあ、大きく今上がってはおりませんが、史上最高値の水準で、まあ、ずっと推移しています。まあ、これは金融緩和の、副作用がどっちにも出ていると。お金の行き場がないから、すべての株含めてですね、すべての金融関係の商品が上がっていると、そういう状態が続いています。あと、トルコリラとドルですね、トルコはですね、もう相当厳しい状態なんです。これは何度か言いましたけれども、今若干ですね、トルコリラが強くなってる。ちょっと安定してるんですね。安定してるんですけど、これ金融引き締めを今したんですよ。トルコ、財政方針を変えて。でも、金利上げたんですね。でもそもそもトルコ借金まみれですから、トルコ借金まみれの状態で金利上げるとですね、これ実体経済崩壊するんですよ。まあ、そろそうですね。なので、もう、相当ニッチもサッチもいかない状態にトルコは入ってるんです。で、今インフレ率は、年率 14.6% まで来ていると。このトルコもですね、どうなるかというのは、結構世界の、まあ、言っても G20 ですから、その大きさの国がですね、もし本格的に破綻するとですね、やっぱ影響は余波はでかいんですね。特に EU に対してですね。だから、このあたりにですね、異変が起こってくるものと思われますので、注意して見といていただいたらと思います。また引き続き解説もしてまいります。2025年頃大きな転換だと、これは去年からですね、まあしつこいぐらい言っております。この2025年頃というのをですね、もしうちのチャンネルを見といていただける方であればですね、2025年頃までに自分をどうしようかなっていうのを考えておいていただきたいということなんですね。しかし逆に言えばですね、2025年頃までは何も起こらないということなんですよ。今無制限の金融緩和をもうやっちゃってますから、まあ廃人になる直前でですね、まあ嵐の前の静けさなんですね。で、2023年頃から明らかなる異変が起こります。起こり始めます。で、2025年頃って僕は言ってるのはですね、経済の専門家の中でパニックが起こると思います。もう。でも、多くの庶民が痛みを感じるレベルになるのは2030年頃までかかるということなんです。まあ、いわゆるゆでがえるというやつですね。なんかこう、バーンとリーマンショックみたいなことが起こるとですね、まあ分かりいいんですけれども、今回はですね、もうこう、じわじわ、じわじわっと進行していくもので、なかなかですね、多分気づかないですね。なので、時間がかかるよということなんですね。これが実は厄介なんですね。で、気づいた時にはですね、もう、手遅れなんですよ。自分が茹でガエルだと思った瞬間には茹で上がってる時なんですね。はい。バブルの崩壊を世界中の中央銀行が量的緩和で無理やり止めている状況です。次の金融バブルはリーマンショックの100倍ぐらいの規模だと。大きなものが倒れるんです。大きなものというと中央銀行制度そのものが倒れるんですね。大きなものが倒れるまでにはですね、時間がかかるということなんです。時間がかかるということで、人々が気づくのは2030年頃。まあ、頃というのはですね、勘のいい人は、まあ、めちゃくちゃ勘のいい人は2025年ぐらいに気づくと思います。で、ちょっと勘のいい人は2028年頃には気づいてると思います。しかし、多くの国民、庶民が気づくのには2030年ぐらいまで多分かかると思います。厄介なんですね。もう一回ロスチャイルド。ロスチャイルドは、要するに、官僚だと。
親の財産を守ろうとする家の人たちと、それに群がる取り巻きの人たちと、ただ問題を先送りにしてきたんですね。しかしながら、人々も問題と向き合ってこなかったということが問題なんですね。世の中が腐っているのは資本家や自民党のせいではなく、人々の心根の問題だと。まあ、これが正論なんですね。なので、さっき言った2030年頃までかかるというのは、人々が、まあ、それに気づくようになるまで、大きくは変わらないということなんですね。なので、こう、誰かが助けてくれるみたいな、救世主トランプ様が助けてくれるみたいなですね、まあそういう話ございましたよね。助けてくれませんでしたよね。まだ助けてくれるって言ってる人いらっしゃいますけれども、それは幻想です。自分たちで立ち上がるしかないんですね。2023年頃から何をやってもうまくいかなくなります。本当に実体経済が回らなくなります。金融市場もさすがに回らなくなってきます。丸々な人でないとどんどん没落していくと。私はそう思ってですね。丸々な人になろうと。まあ、一応努力をしてきたつもりでございます。まあ、2030年頃に気づきはするんですけど、2023年頃、まあ、2025年ぐらいからはですね、何をやってもうまくいかなくなります。はい。何かを変えなければってことなんですね。世の中変わるんですね。変わります。何が変わるのか考えてみてください。生き残るのは丸々な人。まあ、これは、答えは一つではないかもしれないんですけど、まあ、僕なりにですね、この丸々な人というのは、まあ、答えがそれなりにあります。それを思ってですね、まあ、生きている次第なんですけれども、今日答えは言いませんので、どういう人が生き残るのかと、もしですね、興味がある方は考えてみてください。なんかこう、きっと人から言われてもですね、まあ、なんか、あまり自分の生活が変わるようなことにはならないんですね。で、残念ながらですね、2030年ぐらいまで、本当の意味で、僕が言ってることは多分、わからないじゃないかなと思うんですよ。でも、ちょっとでも早くですね、まあ、今の生活を続けていてもですね、これ先はないんです。何かを変えなければならないと。どうやったら本当に生き残れるのかということをですね、考えてほしいなと思います。すいません。もう一回同じスライドです。金融バブル崩壊。2025年頃から金融バブルの崩壊になると中央銀行制度の問題というのをですね、ぜひとも理解していただきたいです。理解してないという方はですね、この過去動画、ロスチャイルド救世、こちらの方にですね、今日はちょっと、長くなりすぎるので、あえて言ってないような話が、入っていますので、今日の動画で興味を持っていただいた方は、ぜひそちらをご覧ください。本日の解説は以上でございます。翼の塔の、金融制度、経済政策、中央銀行制度の抜本的見直しが必要だと、これ毎日言っております。信用創造する権利の民主化が大事なんだと。これもなんだかよくわからない人が多いと思いますけれども、一番大事なので赤くして毎日毎日言っております。何かを変えなければならないんですけれども、中央銀行制度の民主化が必要だということなんですね。過去動画に関係するキーワードの動画をたくさん上げていますので、興味を持っていただいたらキーワード検索してご覧になってください。よろしくお願いします。今日も最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録がまだの方はぜひチャンネル登録をお願いいたします。いいねボタンを押していただいても動画がたくさん拡散されて嬉しいです。島名が変わっております。旧オリーブの木から翼の塔になりました。島名が変わってもより一層羽ばたいてまいりますのでよろしくお願いします。今日もありがとうございました。なんだってできるのさ。ピープルパワーで。これは変わりません。黒川敦彦でございました。